国职业棒球的球车日本籍的大谷翔平，以美金7亿加盟到洛杉矶的道奇队。这球队特别为伊办记者会，伊嘛正式来穿这个17号的球衫。嘛，伫个记者会讲伊加盟道奇的原因。 汤世忠穿17号球衣，洛杉矶道奇队为了迎接日本籍大谷翔平参加举办记者会，向真侪媒体来到现场。毕竟大家拢想要听大谷翔平亲身讲家己是怎会选道奇隊。オーナーの方もコールターさんも含めて、この10年間ドジャースが経験してきたこの10年間を、彼らは全く成功だとは思ってないっていうことは。 おっしゃられてたので、それだけ勝ちたいという意志がみんな強いんだなというのは心に残ったかなと思います。大谷讲，身为棒球选手，伊无确定家己会当去跑偌久，不过伊知影是，即马对伊来讲上重要的就是赢球，所以伫咧真侪球队内底选择道奇队。若更较现实的问题，就是伊和道奇10年7亿美金的合约，采用延迟付款的方式，大谷每一季敢若摕200万美金，存6.8亿，要等到2034年才开始支付。不过这一切嘛是伊。 後払いっていうのは、どの選手も大型契約になるとつくものではあるので、そのパーセンテージに関しては、あとは選手に一任するというところではありますし、そこを含めて、自分が今受け取れる金額を我慢して、ペイロールに柔軟性を持たせれるのであれば、僕は全然後払いでいいですというのが。 97派薪水延迟付款，可当帮助球队有更加侪空间，会当签优秀好球员，补强球队阵容，卖当帮助大谷翔平完成赢球的梦想。那球迷上界关心的个大谷伊手骨复原的状况，就算记者会伊无加讲手术的代志，不过道奇队医生伫咧专访的时讲，那一切顺时，大谷翔平上紧伫咧2024年9月，得当进行头一场搏击赛，冇机会伫咧2005年上场比赛。 嗨，大家好，我是颖彤。想要来抢先掌握最及时的新闻资讯吗？赶快订阅、按赞、开启小铃铛，锁定华视新闻的 YouTube 频道。